皆さんこんにちは、こんばんは、ゆうころです。今回なんですけども、こちら全プレイヤーに実質配布されたカイトを使って遊んでいこうと思います。はい、このキャラですね、バインドスキビオン封印クライミプラス指4色攻撃6個に超惑星4色攻撃強化持ってるキャラになってます。4色攻撃強化7個の火力に加えて、スキルがね4ターンで2ターン HP を 44% 回復6解除し、盤面光花火変化、さらに音符型に火水木を1つ生成ということで、もうこの生成もめっちゃ強いですね。これ固定生成なんで後で紹介するんですけど、もちろんね4体入れてループするも強いんですけど、もう今日はね2体ループで使っていこうと思います。実はこの生成うまいこと使えば2体でループできるんですよね。4ターンスキルなんですけど2体でループできるということで、まあ、今日はカイトの最強の使い方紹介していこうと思います。はい、でリーダースキルは4色同時ダメージ激減、攻撃44倍、3コンボ加算固定1ダメージ、マシンタイプの HP が 1.1 倍と、かなり性能も高いですね。まあ、カイトのイメージとしてはさすがに最高難易度攻略に向いてるキャラではなくて、例えば高難易度の周回とか、特に強いのはやっぱり条件付きクリア報酬とかね、よくあるじゃないですか、パズドラって。あとはコロシアムとかのね条件クリア報酬あるじゃないですか。あそこら辺のクリア報酬集めるときとか中難易度の周回とかが一番適性が高そうで、高難易度もまあやれるかな。さすがに最高難易度はちょっと厳しめっていう、周回運なんでね厳しめって感じではありますけども、そのぐらいカイト強い性能を持ってくれていますので、今日はカイトをね周回運用で使っていこうと思います。編成こんな感じになります。はい、リーダーカイトです。4色攻撃遅延4つ、神キラーに突入、こちらアテン武器で4色攻撃8個持ちで運用していきます。ゼローグです。浮遊上限解放遅延2つに、こちらソフィー武器継承で火力出していきましょう。で、からのチャーミーキティです。 L 字消しアシスト無効回復に遅延2つつけてあげて、こちらフェルル武器継承ですね。はい、ダメージ無効貫通と全員の攻撃力2倍で使っていきます。メタルスピカです。チーム HP 強化遅延3つ、 HP 強化プラスに、こちら闇見中継承ですね。ちなみに代用解説動画後半で話しますね。はい、シェアトです。雲神キラー3突遅延2つに、こちらスカーレット武器継承で、ラストフレンド、こちらカイトです。4色攻撃遅延4つ、神キラー2突に、こちら無一郎武器継承って感じになっております。という感じの編成ですね。今日は実際にカイトを使ってね、万丈ずらしで周回していこうと思います。あの、意味わからないと思うんですけど、この多色編成ずらしで使えます。まあ、今日は実際にカイト使って万丈で遊んでいこうと思います。やっていきましょう。さあ、ということで1階層からやっていこうと思います。いきましょう。まずは1階層です。もうとにかくね、あのずらして破壊していけるんですよ。で、あの多色でずらして意味わかんないと思うんで、まあ、1階層からやっていこうと思います。リーダーアテン使います。はい、ソフィーもしくはゼローグ使います。スピカ打ってあげて3ターン遅延発動からのシェアともしくはスカーレットを打ちます。はい、でフレンドムイチロー打ってあげて1コンボ3回組んでいきましょう。まず1コンボ組みます。はい、で1コンボ組みます。はい、で1コンボ組みます。はい、そしたらリーダーカイト打ってあげてずらしていきましょう。どうやってずらすか、こうします。これだけ、左の上から2列目を右に1列こうシュンってずらすんですよ。そうするとこれでしっかりワンパンしていけます。あの、意味わかんないと思うんですけど、この編成はずらし周回していきます。はい、2階層ですね。2階層もゼローグ打ってあげてずらしていきましょう。初手まあ2列目をね右にシュンってずらすんだけど、その後ですね、2ターン目に関しては4手です。こんな感じで光を右にこうやってね上から回してずらすだけです。こんな感じでやってもらえればこれでワンパンしていきますし、何よりカイト2体でカイトをループさせることができるんですね。で、このループのメリットとして4色攻撃をループできるっていうのと、あとリジェネループもねループできますので、めっちゃ偉いですね。しかもカイトのリジェネってこれ 44% 回復なんでめっちゃ強いんですよね。で、こんな感じでまず初手ずらしてあげて、ちなみに落ちコンに関してはね、ゼローグの落ちコンなしが発動しているので落ちコン来ません。で、からのずらしてあげるだけです。はい、盤面いい時はこうやってずらすこともできます。これでしっかり2パンしていけます。めちゃくちゃ強い。さあ、これでワンパンしていきましょう。突破です。いや、だからね、カイトやばいんですよね。結構マジでやってることやばいんで、このキャラは期待値の塊のキャラって感じ。4階層はミナカ打ってあげてダブル吸収無効発動から殴っていきます。はい、ミナカ打ちましょう。で、カイト打ちましょう。これでずらすだけ。またしてもこうやってずらしてあげると、このまま11コンボでワンパンしていきます。はい、ここしっかりワンパンしてあげて、闇ミナカはねもう最強です。これダブル吸収発動からの軽減あるんで、で闇ミナカでここの先制しっかり受け切れます。
で5階層もずらしてあげてワンパンしていきましょう。はい、まあ配置組んでもいいんですけど、盤面いい時は適当で大丈夫です。はい、これで倒していきましょう。でワンパンしていきます。はい、では続きまして6階層です。6階層はカイトからのゼローグ打ってあげてルートパズルします。はい、でここのルートがまあこんな感じですね。やべ、タゲいらん、タゲマジでいらん。こうやってルートパズルしてアシスト無効回復していきます。もうここもルートパズルで固定ができてるんで事故も起きづらくて安心ですね。はい、でまあ続きまして7階層です。2手目に関してもね、4色組めれば何でも OK なんですけども、ちょっと今回盤面良すぎるんでずらしていいです。はい、でここはキティでルレット湧きしましょう。もう盤面いい時はこうやってずらすだけで大丈夫。盤面悪い時は固定配置組んであげて11コンボ組んでワンパンしていきましょう。ちなみに6階層から7階層にかけてだけこういうねちょっと変わった固定ルートパズルが入りますが、それ以外は全階層共通でカイトのずらしパズルをしていくだけなんでめちゃくちゃ楽です。はい、で8階層をカイトからのシェアと打ちましょう。ここもシェアと打ってあげてずらしていくだけです。はい、 OK、 これでしっかりワンパンしていきましょう。11コンボ組んであげて倒していきます。これでワンパンしていきましょう。で続きまして9階層です。9階層こいつは0コンボ3回組んでから倒していきます。はい、まあ、ちょっと1コンボだけ組んであげて0コンボ2回組みましょう。でカイト使います。はい、まあ、ここでターン合わせてあげてこれでしっかり殴っていきます。11コンボさあ、これで超根性まで削りでからの盤面パズル組んであげて倒していきましょう。はい、これで固定パズル組むだけですね。このままワンパンしていきます。はい、でこれで4色攻撃でしっかりと2パンして倒していきましょう。突破です。さあ続きまして10階層です。10階層はゼローグからのカイト使ってあげてワンパンしていきます。ゼローグからのカイト使いましょう。でこれで倒していきます。はい、11コンボ組んであげてワンパンしていきます。突破です。はい、では続きまして11階層です。11階層に関しても固定パズル組むだけで簡単にワンパンできます。はい、孫権とかも硬いと思いきやですね、結局カイトの火力がめちゃめちゃ強いのでこんな感じで固定パズルするだけで4色攻撃強化ずらししていきます。だからなんていうの、なんかさ結構やばいよねこれ。カイト2体用意してあげてさ、ブレンドサブカイト入れといてあげてみたいなしてあげたら結構いろんなダンジョン破壊できそうなんで、期待値の塊のキャラって感じで、ここもカイト使ってずらしていきましょう。はい、カイト使ってずらします。これでワンパンしていきましょう。11コンボで突破していきます。マジで快適。さあ続きまして12階層です。じゃあ13階層です。13階層光はゼローグ溜め直してから突破していきます。ちょっとこいつだけねタイムロスになるんですけど、2ターンだけ耐久していきましょう。上で2ターン耐久するだけなんで2ターン待ちましょう。一旦カット耐久 OK、 耐久完了です。そしたらゼローグからのミナカを打ってあげて倒していきましょう。ゼローグ打ちます。はい、でからのミナカを打ってあげてずらして倒していきましょう。オッケー、もうこの固定配置ですね。これでワンパンしていきます。11コンボです。これで突破していきましょう。ワンパンです。はい、突破です。さあ続きまして14階層です。14階層はフェルル打ってあげて殴っていきます。で、全員の攻撃力2倍とダメージ無効貫通発動してあげてワンパンしていきましょう。もうこのままずらしてあげるだけで11コンボ組んで無効貫発動からの弱冠反全部返してあげてしっかりワンパンしていける。やばくね、マジでこれ。このシステム、カイトシステムえぐいやろ普通に。でここはしっかりと、カイト打って殴っていきます。はい、
ッケー、カイト打って殴っていきましょう。でここもずらしてあげてしっかり半分まで持っていきます。あ、でちなみにね、13階層でゼローグ使っちゃってる場合に関してはこのボス半分時に耐久が入っちゃうんですよ。もうこれがだるいんで。え、何このミリ残し、ちょっと待って、俺の知らないミリ残し起こったんだけど。まあいいや、これでもう一発殴りましょう。はい、ちょうどゼローグ溜まってない、いい感じですね。はい、これで一発耐久 OK。でから突破していきます。はい、オッケー、じゃあラスト倒していきましょう。はい、ゼローグからのシアト打ってあげて、ジャッカドロップ全部返してからのカイト打ってあげて、もうラストはずらしていいやろ、これで倒していきましょう。まあということで今回はですね、カイトを使って満場をね、周回する動画でした。マジでこのカイトできること結構無限大で、4色生成のおかげで簡単に火力出していけるし、しかもその2体でループできるところめっちゃ恩恵でかいんですよね。盤面荒らしとかをちゃんとね前提で理解しておいて対策しておけば普通に運用もできますので、結構周回において活躍してくれる可能性は相当高いかなと思います。なんでぜひともですね、カイト、まあ、持ってる人はって言ったらみんななんですけど、注目しておいてあげてください。ということで今回はカイトを使って満場周回する動画でした。ラスト代用を話していきましょう。さあラストに代用を話していこうと思います。まずはアテン武器からですね。アテン武器に関しては4色攻撃プラス泥鏡ということで、バンドイデアル武器とかクリスマスアルジュ武器とか小紅武器等が代用として使えます。で、ソフィーに関してはボスに刺さるキラー2種ですね、プラス泥鏡です。まあ椿武器とかですね、あとは泥鏡他で漏れる場合に関しては代用の幅かなり広がるかなっていう感じになります。で、フェルルに関してですね、フェルルに関しては無効貫通スキルプラス HP 漏れて泥鏡ということで5体内のスキルなんで、アグリゲート武器とかあとはマイスウィートピアノが代用として使えます。はい、でスカーレット武器に関しては封印プラス HP 盛りプラス覚醒無効回復ということで、裏がたまらないようにウルトラマントリガーとか正月リーチとかが代用で使えるという感じの編成でした。はい、という感じの編成ですね。まあ、こうやって組んでもらえればね、カイトずらし周回で使えてすごい面白いので、ぜひ遊んでみてください。じゃあチャンネル登録、高評価ぜひお願いします。ご視聴ありがとうございました。バイバイ。